こんにちは、マッピーフォトのエリナです。今日はフォトショップで夜空の写真に星を加える方法をシェアしていこうと思います。夜のポートレート写真を撮るときに星を写したいときはシャッタースピードを遅くしないといけないなど、その間に被写体が動いてブレて見えるということもあると思います。そういうときに被写体はシャッタースピードを早めて撮って後から星を加えるというやり方があります。簡単に星を加えることができるので、夜のポートレート写真など撮る人はぜひ参考にしてみてください。で、このチャンネルでは主にフォトショップやライトルームについて基本から学べる動画をアップしています。フォトショップを基礎から学べる本の独学フォトショップも出しているので、ぜひそちらもチェックしてみてください。ではフォトショップでやっていこうと思います。では一つ目の星の写真の大きさを調整するをやっていきます。はい、では今回はこちらの写真に星を加えていこうと思います。で、こちらの写真は Adobe Stock でダウンロードしたもので、概要欄に URL を載せておくので、同じ写真で練習したいという人はぜひダウンロードして練習してみてください。ではここから星の写真を加えていきたいので、まず星が入っているフォルダを開いて星の写真をクリックして、そしてドラッグして Photoshop に持ってきて離します。で、ちなみにこちらはアンスプラッシュでダウンロードした星空の写真で、こちらも概要欄に載せておきます。で、こちらの写真をこのまま大きくしてもいいし、または今縦写真なので横にしてサイズを合わせても OK です。今回は横にしていきたいので、写真の上で右クリックします。そして90度回転をクリックします。そしてこんな感じで大きくしていきます。そして今回は元の写真の暗めのところだけにこの星空を加えていきたいので、ちょっと上にしていきます。そして OK かなと思ったらエンターを押します。で、今ちょっと写真自体も暗くて、キャンバスの外側のところもグレーでちょっと見づらいので、ここのキャンバスのところの色も今変えてしまおうと思います。ではキャンバスの外側のところで右クリックします。そうすると今初期設定になっているのですが、これをライトグレーなどにするとこんな感じで色が変わるので、ちょっと見づらくてやりづらいという時はこのように設定を変えてみてください。では2つ目に描画モードをスクリーンにするをやっていきます。ではここから星空の写真を下の被写体のいる写真になじませるように、この星空の写真の描画モードをスクリーンに変えていきます。で、描画モードのスクリーンについてはこちらの動画でアップしていますが、黒いところは透過、白いところはそのまま残る、そしてそれ以外のところは少し明るくなる性質があります。では星空の写真をクリックして、そして描画モードをスクリーンに変えていきます。そうすると星空の暗めのところは若干明るくなって残ります。そして白い星はそのまま残ります。で、今はこの星空と被写体のいる写真の境目のところが結構くっきり残っていますが、これは後からなじませるので、とりあえずこのままで OK です。では3つ目の被写体を選択してレイヤーマスクするをやっていきます。で、今は被写体にもこのように星空が反映してしまっているので、この星を消すために被写体にレイヤーマスクをしていきます。では一旦分かりやすいように、この星空の写真は非表示にしたいので、この目のマークをクリックして非表示にします。そして被写体とあと山なども一応選択していきたいので、この背景という写真の方のレイヤーをクリックします。そしてツールバーにあるクイック選択ツールをクリックします。で、もしない人は右下に三角マークがあるツールを長押ししてこのように探してみるか、あとは点々点を長押しして探してみてください。ではクイック選択ツールをクリックします。そして今ブラシが少し小さすぎるので、大括弧を押してこんな感じでブラシを大きくしていきます。そして被写体をこのようにクリックしてドラッグして選択して、あと山なども一緒に選択していきます。で、もし選択範囲外にしたいところがある場合は、一旦コントロールプラスを押してズームしていきます。そしてブラシが今プラスになっているのですが、マイナスにするためにオルトを押します。そうするとブラシがマイナスになるので、このままクリックしてドラッグして選択範囲外にしていきます。ちょっとブラシを小さくして被写体のところをこのように選択していきます。はい、ではこんな感じで選択することができました。ではこちらの選択範囲を星空の方の写真にレイヤーマスクしたいので、星空の写真をまた表示にするために目のマークをクリックします。そしてこの星空の写真を選択するためにクリックします。そ
そしてこのままレイヤーマスクをクリックします。そうするとこのように星空の写真にレイヤーマスクはついたのですが、被写体の方が白くなっているので被写体の中だけに星空が今見えてしまっています。なのでこれを反転させるためにレイヤーマスクをクリックしてコマンド I を押します。そうするとこのようにレイヤーマスクが反転して、こちらの写真の方でも被写体以外のところに星空が反映しているのがわかります。でちなみにレイヤーマスクをしてから星空を動かすために、そのままコマンド T を押して動かしてしまうと、このようにレイヤーマスクも一緒に動いてしまいます。なのでレイヤーマスクは動かさずに、星空だけを動かしたいという時はこの鎖のマークをクリックして、一旦レイヤーマスクと星空のリンクを外します。そして星空の写真をクリックしてコマンド T を押して、このように動かすとレイヤーマスクは動かさずに星空だけを動かすことができます。なのでここで微調整する場合はこんな感じで微調整してみてください。でこれで OK なのでエンターを押します。でもしここのリンクを付け直したいという時は、先ほど鎖があったところをクリックすれば鎖がつきます。では4つ目のブレンド条件で空の暗いところを抜くをやっていきます。ではここからブレンド条件を使って、星空の境界のくっきりしたところや星と星の間の少し残ってしまった色を抜いていきます。でブレンド条件についてはこちらの動画でアップしているので、詳しく知りたいという人はぜひそちらもチェックしてみてください。では星空の写真の右側をダブルクリックします。そしてレイヤースタイルの中のレイヤー効果に行って、一番下のブレンド条件も見ていきます。で今回はこの星空の写真の中の暗いところを差し引いていくので、このレイヤーという上のバーを使っていきます。そして暗いところを差し引いていきたいので、左側の暗いところにあるレバーを使っていきます。ではこちらの左側にあるレバーを右にスライドしていきます。そうするとだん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 星空の暗いところが差し引かれて、ここの境界線もなくなったのがわかると思います。でこのまま右にスライドしていって、こんな感じで星だけが見えるようにしてもいいのですが、ちょっとなじませるぐらいでいいかなという時は、このスライダーを2つに割ってなじませていきます。ではオプションまたはオルトを押しながらこのスライダーをクリックします。そうすると二手に分かれるので、これを右と左にこんな感じでスライドしていきます。そうするとこんな感じで少し色が残りつつもなじませながら星空を入れることができました。でこれで OK かなと思ったら OK をクリックします。そうするとこのように仕上がりました。ではビフォーアフターを見ていこうと思います。こちらがビフォーで、こちらがアフターです。なじませながら空のところだけに星空を入れることができました。はい、今回はフォトショップで夜空の写真に星を加える方法をシェアしてきました。描画モードのスクリーンを使えばもう簡単に星空を自然に入れることができるので、そこが一番のポイントです。でさらになじませるためにブレンド条件を使うと結構自然に仕上がります。なのでこれから夜の写真を撮って星を加えたいという人はぜひ参考にしてやってみてください。フォトショップで夜空の写真に星を加えるの簡単じゃんと思った人は、いいねとチャンネル登録をお願いします。見ていただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。なのでレイヤーマスクは動かすに動かす